ラプンツェル。昔あるところに夫婦が住んでおりました。二人は長い年月の間、子供を一人欲しいと思っていましたが、どうしても授かりませんでした。けれどもようやく神様がその願いを叶えてくださりそうな様子がおかみさんに見えてきました。この夫婦のうちの後ろ側には小さな窓がありました。その窓からは世にも美しい花や野菜のいっぱい植わっているきれいな庭が見えました。けれどもその庭は高い塀に取り囲まれていました。しかもその庭は大変な勢力を持っていて、世間の人たちから恐れられているある魔法使いのばあさんのものでしたから、誰一人その中へ入っていこうとする者はありませんでした。ある日のこと、おかみさんがこの窓際に立って庭を見下ろしていますと、それはきれいなラプンツェルの上である野菜畑が目につきました。見るからにみずみずしく青々としたラプンツェルです。おかみさんはそれが欲しくてたまらなくなって、なんとかして食べたいものだと思いました。しかもその思いは日増しに激しくなるばかりでした。けれどもそれがとても手に入れられないことははっきり分かりきっていましたので、おかみさんはすっかり痩せ細って顔色も青ざめ、見る影もないようになってきました。これを見て亭主はびっくりして尋ねました。お前どうしたんだい？ああ、ああ、うちの裏の庭のラプンツェルが食べられなかったら私は死んでしまうよ、とおかみさんは答えました。亭主はおかみさんが可愛くてなりませんので、女房を死なせるくらいならあのラプンツェルを取ってきてやれ、どうなったって構うものかと思いました。そこで亭主は夕闇に紛れて塀を乗り越えました。魔法使いの庭に入るが早いか、大急ぎでラプンツェルを一つかみ取っておかみさんのところへ持ってきてやりました。おかみさんはそれで早速サラダをこしらえてガツガツ食べました。ところがそのおいしいことといったらまたとありません。そのためおかみさんはその次の日になりますと、今度は前の日の3倍もそれが欲しくてたまらなくなってしまいました。おかみさんを落ち着かせるためには、亭主はもういっぺん隣の庭に降りていかなければなりませんでした。そこでまたもや夕闇を狙って出かけていきました。ところが塀を乗り越えた途端、亭主はびっくり仰天してしまいました。無理もありません。すぐ目の前に魔法使いのばあさんが立っていたのですからね。お前はなんてずうずうしい男なんだい、と魔法使いは亭主をくいとにらみつけて言いました。わしの庭へ入り込んで泥棒みたいにわしのラプンツェルを盗んでいくとは、さあひどい目に遭わせてくれるぞ。ああ、どうかお許しくださいまし、と亭主は答えて言いました。どうにも致し方なくこんなことをしでかしたんでございます。
王子が馬に乗ってこの森の中に入ってきて、この塔のそばを通りかかりました。するとそれは美しい歌声が聞こえてきました。王子は思わず馬を止めてじっと聞き惚れました。それは寂しさのあまり、こうして美しい声を響かせては時を過ごしているラプンツェルの歌声だったのです。王子は上へ登っていこうと思って塔の入り口を探してみました。けれどもどうしても見つかりません。それで仕方なくお城へ帰りましたが、その歌に大層心を動かされましたので、それからというものは毎日森へ出かけていってはその歌に耳を傾けるのでした。ある時、王子が木の陰にいますと、魔法使いのばあさんがやってくるのが見えました。そしてその女が上に向かってラプンツェル、ラプンツェル、お前の髪を垂らしておくれと呼びかけるのが聞こえました。それを聞いたラプンツェルがあんた髪の毛を垂らしますと、魔法使いはそれにつかまって登っていきました。あれをはしご代わりにして登っていけるのなら、僕も一つ運試しをしてみよう。そこでその次の日、暗くなりかけた頃、王子は塔のところへ行って呼びかけました。ラプンツェル、ラプンツェル、お前の髪を垂らしておくれ。するとたちまち髪の毛が垂れ下がってきましたので、王子はそれにつかまって登っていきました。ラプンツェルは最初、今までに見たこともない男の人が入ってきましたので、ひどくびっくりしました。でも王子が大層優しく話しかけて、僕はあなたの歌にすっかり心を動かされて、そのため心の落ち着きもなくなってしまったのです。どうしてもあなたに会わずにはいられなかったのです。と話しますと、ラプンツェルの怖い気持ちもようやく消え失せました。それから王子は、僕の妻になってはくれませんかと尋ねました。ラプンツェルは王子が若くて美しいのを見て、この方ならきっとゴーテルおばあさんよりも私を可愛がってくださるわと思いましたので、すぐにはいと答えて自分の手を王子の手の上に重ねました。そしてラプンツェルは言いました。私、ご一緒に行きたいんですけど、でもどうやって降りていったらいいのかわかりませんわ。これからここへいらっしゃるたびに絹紐を一本ずつ持ってきてください。それではしごを編みますわ。そしてはしごができたら降りていきますから、私を馬に乗せて連れて行ってくださいな。そしてその時まで王子が毎晩ラプンツェルのところへ来ることにしました。なぜって昼間はばあさんが来ますもの。魔法使いのばあさんはそんなことになっていようとはちっとも気がつきませんでした。ところがある時、ラプンツェルが何気なしにこんなことを言ってしまったのです。
した。そればかりかばあさんは情け容赦もなく、かわいそうなラプンツェルを荒れ野原へ追いやってしまいました。ラプンツェルはここでそれはつらい惨めな日を送らなければなりませんでした。一方、魔法使いのばあさんはラプンツェルを追い出してしまったその日の夕方、切り取った髪の毛を窓の鍵に結びつけておきました。そして王子がやってきて、ラプンツェル、ラプンツェル、お前の髪を垂らしておくれと呼びかけたとき、その髪の毛を下ろしてやりました。王子が登ってみますと、どうでしょう、かわいいラプンツェルの姿は見えず、魔法使いのおばあさんが肉肉しげなものすごい目つきで自分をにらみつけてるではありませんか。はっはっはっとばあさんはバカにしたように笑いました。かわいい奥さんを連れにおいでかい。だがね、きれいな小鳥はもう巣にいやしないよ。歌も歌やしないさ。猫にさらわれちまったんだよ。お前も猫に目玉を引っかかれるぞ。ラプンツェルはもうお前のものじゃなくなったんだ。もう二度とあれの顔を見ることはできなかろうよ。王子は悲しみのあまり我を忘れて、もうどうにでもなれと塔から飛び降りました。命は助かりましたが、落ちたところに生えていた茨のトゲに目をつかれて、王子の目はつぶれてしまいました。目の見えなくなった王子は森の中をさまよい歩きました。食べるものといえば木の根や草の実があるばかりでした。王子はかわいいかわいい妻を失ってしまったことをただただ嘆き悲しんでいました。こうして王子が惨めな思いをして2年3年とさまよい回った挙句、とうとうあの荒れ野の中へ迷い込みました。こここそあのラプンツェルが自分の産んだ双子の男の子と女の子と一緒に哀れな毎日を送っている野原だったのです。王子は人声を聞きつけて、その声になんだか聞き覚えがあるように思いましたので、声のする方へと歩いていきました。こうして王子が近づいていきますと、ラプンツェルの方で王子に気がつきました。ラプンツェルは王子の首に抱きついて泣きました。ラプンツェルの涙がふたしつく王子の目を濡らしますと、不思議にも王子の目は元のようにはっきりしてきて、また昔通りものが見えるようになりました。王子は